何？夫を持つと？長らくお世話になりました。菅も女どものな、幸せになってくれよ。旦那様、嘘嘘、おじ様には前から好きなお方が。バカな、あの冷酷な人に罪はないというのか？ないとは言わぬ。私は卑しい百姓の生まれ、しかも頼る者もない身の上、万一お許しがない時は。心配するな、その時はかねて覚悟の通り、他国へ走っても生きる道を探すのだ。そのお言葉に偽りはございません。また走るはおらぬか。その方の兄を高倉長右衛門が打ち果たした。天下無双の千両傷に火花を散らす宿命の対決。三度立ち三度倒れる壮絶の死闘の中に、美しくも悲しく秘められた女の涙。とても大二郎、兄を取ってもよいのか。立て、立たずば返り討ちだぞ。